清少納言は平安時代の宮廷内に仕えた女性で、随筆、枕草子の作者として知られています。清少納言は藤原氏の下級貴族の家に生まれました。幼い頃から学問や芸能を身につけ、次第にその才覚を発揮していきました。20歳の時にその知性と教養を認められ、藤原道長の正妻に仕えるようになりました。当時の最高権力者であった藤原道長の正妻に仕えることで、貴族の女性たちの教育や宮廷内の儀式や行事の手伝いを行うようになりました。清少納言は宮廷内で過ごす中で様々な経験をし、その中で彼女は人間の喜怒哀楽や自然の美しさをユーモアや鋭い観察眼を持って描いた枕草子を表しました。この枕草子は日本を代表する古典文学であり、現在でも多くの人々に読み継がれています。